右足のつま先を外側に向けた岩田さんの取り方。転がってくるゴロに対して最後まで我慢し、右足近くで捕球し、すぐに送球につなげてます。こうやって右で行ってこうやって合わせる。よく見ます左足。そしたら次の足が出